尾道の居酒屋うれしやのおかみに海外旅行のお話を聞いてきました。情報収集の仕方などたくさん聞いてきたので、よかったら最後までご覧ください。私パクチーが苦手やけ、もうほんま食べるものがそんなにないんじゃけど、まあね私なんかこうパクチーが苦手じゃないんですよ。普通に食べれるし好きなんですけど、だからなのか、あんまりタイ料理にパクチーいっぱい入ってるイメージがないんですよ。はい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 。なんか例えばのナムチムっていうソースだったりとか、なんか上にちょっと添えてあったりとか、パクチーの根はお料理の調味料としてよく使われるんですけど、葉っぱってさほど使ってないイメージがあったから避けれるイメージなんですけど。いやもうね、嫌いな人からしたらねちょこでもそうもうめっちゃ感じるんよ。ちょっと1ミリぐらいのものでもここにいるみたいな。そう結局何食べてたんですか？なんか米のヌードルとかも食べたよ、屋台とかで。でもその米のヌードルクイッティアオっていうんですけど、クイッティアオこそ入ってません？入っとるけん、まあ避けてもう避けきれんかったけんそのまま食べた。ちなみにタイってパクチー入れないでっていうのはマイサイパクチーって言うんですよ。何？マイサイパクチー。マイサイパクチーって言えばマイサイパクチー。マイサイパクチー。でマイが否定語でサイが入れるでパクチーって言えば、パクチー入れないで。すごー。ぜひ次回行く時にマイサイパクチーなんて言ってください。今度息子が行くって言ったけど教えとく。息子もパクチー苦手なんじゃけどね。でも南国とかって結構パクチーありませんか？フィリピンはなかった。本当ですか？フィリピンないのか。フィリピンどんな料理なんですか？フィリピンなんか豚肉を薄く切ったやつとか、なんかレチョンっていうやつとかね。それはローストしてあるんですか？それはローストしてある。じゃあ生姜焼き的な？なんかどっちかって言ったらケバブみたいな感じ。もうこう削いで。そう。いやもうすぐ今からもう海外に行きたくなりますね。ね、私はもうゴールデンウィーク明けにアフリカじゃけ。そうですね。その話も聞かなきゃと思ってたんですけど。どのくらい行かれるんですか？向こうに9泊。でアフリカ本土には行かずに、タンザニアの沖にあるザンジバル島っていうところに行ってくる。ザンジバルで検索したら大体出てくるのってガンダムなんだけど、なんかね、多分ガンダムにおるんかな、ザンジバルっていうガンダムが。そうなの。ガンダムが全然分からない。私も全然分からん。ザンジバルで検索したらガンダムがいっぱい出てくる。だけどザンジバル島っていう沖にある島で、そこは刑務所、昔刑務所じゃない奴隷の売買、されてたような歴史があったりだとか、あとフレディ・マーキュリーの成果があったりとか、で私今ドラムしおるじゃん。もうドラムめっちゃ頑張っとるけで、アフリカって言ったらもうそういうリズムの本場じゃけ、なんか向こうでリズムのワークショップ、どっか参加できたらいいなと思って何個かね問い合わせしたんよ。そしたら予想しとったけど返事は返ってこんよね。それありますよね。このホームページって使われてるかな。そうなんよ。じゃけまた他のとこ当たってみてチャレンジしてメッセージしてみんといけんのんじゃけど、リズムのワークショップ、あとアフリカ料理もうなんかワークショップして、ここで習ってきたアフリカ料理をお客さんに出せたらいいなとか、でやっぱスパイスもすごい有名みたいじゃけ。そうですね。でスパイス買って帰って何かしようとか、モルディブとかドバイとかスパイス買ってきて、でドバイカレーしますとか、モルディブのなんか料理作りますとかやったけ、やっぱね自分がお店しおるんじゃけ、せっかくアウトプットできます。アウトプット、そうお客さんもめっちゃ喜んでくれるし、なかなかね本当にアフリカの料理で食べることがないからなんか習ってきたい。ぜひぜひ帰ってきたらもう一回対談を、でその料理とかも紹介しつつの、その
アフリカ料理食べてみたい。どんなスパイスなんですかね、アフリカのスパイスって。どんなスパイスなんかね、私もなんかそこまで調べてないけど、でも、結構売りよるみたい。まあ、きっと暑い国だから、もともとは多分冷蔵庫とかがなくって、でそのお肉とかをこう、まあ、美味しく食べるためにみたいなので、スパイスとかが発達してきたんじゃないかなとは思うんですけど、いやーでもスパイス、私結構スパイス好きですごい楽しみですね。で動物見に行くんですかとか、すごい動物ってね言うけど、動物は見に行かんのんじゃけど、ザ・ロックっていうタンザニアザ・ロックで検索したら出てくるんじゃけど、そこをネットでたまたま見かけて、わあこれ素敵、どこにあるんじゃろうって思って、前鳥さんに言ったことがある。はい、見させてもらった。海の上に岩みたいなのがあって、そこのレストラン、ここに行ってみたいな、どこやろう、タンザニアじゃ行こうみたいな。なかなかね、普通の人はね、そこの思考回路には多分ならないかなと思うんですけど、でもそういうのって結構いいと思うんですよ、私は。なんか私もタイでヒューガルデンっていうベルギーのビールがすごい好きすぎて、ベルギー行こうと思ってベルギー行ったりとか、なんかそういう一個のことだったりしますよね、その国を決めるのって。でもそのザ・ロックの、でもそのザ・ロックのレストランってアフリカ料理なんですか？なんかロブスターとかシーフード嫌いじゃん。シーフードを食べんけどね、まあ、もしかしたら外から眺めるだけになるかもしれんけど、でひとところにじっとしとくのか、それともザンジバル島を転々とするのかめっちゃ迷ったんよ。で、結局転々とすることを選んだんだけど、まあね、ザ・ロック行きたいと思う。ボンゴとか何かワークショップに参加して、なんかあれですよ、なんか太鼓みたいなのを打つイメージ。ボンゴとかなんかジャンベとか、あれは違うんですか？ドラム缶の裏側みたいなのを叩く、すごいポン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 っていう音がする。なんかスチールドラムみたいな感じ。あれはアフリカではない？あれは違うんじゃないかね。じゃあなんかこう木に皮張ってみたいなドラム。そうそんな感じ。楽しそうで、リズム感があるから。いや、ないよ、全然ない。もうほんまに自分が嫌いになりそうなぐらいリズム感がないんだけど、でフィジーにもドラムスティック持って行ったんよ。でフィジーの人たちってめっちゃ明るくて、多分ね口が大きいんじゃろうね。歌うと口の中で共鳴めっちゃするんよね。響きまくる。でみんなが歌うし、みんなが弦楽器できるし、本当にすごい。みんな陽気で、男の人でも頭にハイビスカス刺しとる。かわいい。で持っていっとったドラムスティック叩いて、向こうの人がギターで合わせてくれたりだとか。だけドラムやる人って、スティック持ち歩くもんなんですか？持ち歩かんと思う。いや、なんかそういうことができたらいいなとか思ったけ持っていっとった。で、あと向こうでも練習がしたかった。それはドラムはないけど手さばきの練習。なるほど。なんか打つってことですか？そう。でその練習しよってギターの人が来てセッションしてくれるみたいな。突然？突然コラボレーションが行われるわけですね。だけどなんか英語があんまり上手くなくても、そういう音楽ってこう世界共通コミュニケーションツールになるなと思って、でそれで音楽が好きっていうのもある。でもいいですね。なんかそういう突然のなんかコミュニケーション、なんか言葉でのコミュニケーションじゃない、なんかこう関わり合いみたいな、つながりみたいなのが、もうすっごい素敵だと思う。だけどアフリカでもそういう出会いがあればいいなってすごく思う。絶対ありそう。ちなみに予防接種とかされていくんですか？予防接種は
なんか汚染された国からタンザニアに入る分にはいるみたいなんだけど、日本は汚染国には指定されてなくて、2位、黄熱病2位、そうなんですね。昔は強制やったんかもしれない。なんか私イメージとしては、その予防接種っていうのはその旅行者が自分の身を守るためだとそれだと思う。それいるよね。でもタンザニアの人からすると、まあ、持ち込まないでっていう。そう。なるほど。じゃけ私が何も打たずに行って向こうで何かなったらもう自己責任よね。多分ね 2,3 万するんじゃないかね、黄熱病。ノービザで行けるってことですか？ビザがねオンラインでもう申請した。やっぱビザいるんだ。いる。で私ビザいる国行くの初めてなんよ。でこの間モルディブ行く時に中国1回降りて1泊したんだけど、もうトランジットビザでもう簡易的なビザじゃったけ、そこまで気張らんでよかったんだけど、もう行く前からもういるって、もうガチでいる。中国ってビザいるんでしたっけ？中国いるようになっとった。今何が変わった？私はなんかトランジットビザっていう、もうトランジットのために20時間近く上海におらんといけんけ、私は空港におるつもりだったんよ、20時間、そしたら広島空港のお姉さんに無理よって言われて、めっちゃ寒いよって言われて、でその場でもアゴダで上海のホテル取ったんだけど、話脱線するけど一番安いとこ取って、そこに行くまでタクシー代7,8,000円かかった。何しよんじゃろうとか思ったけど、まあでもどこの空港もそうじゃけど、空港の周りって本当に何もないよね。高いね、そうじゃけん、まあ安いとこ選んでタクシー代めっちゃ高くてももうしょうがないわと思って。じゃけどああいう時に困るのは、いくら両替しといたらいいかが全然見当がつかんくって、でもうタクシーのメーターめっちゃ見よったもん。もう私の私の持ち金超えたらもう私払えんって言ったら警察連れて行かれるんじゃろうかとか。でも海外での警察に捕まるのはやっぱり避けたいですよ。絶対嫌。ほんでなんか大昔のブログの日本人のブログ読みよったら、何キロで何円ぐらいよみたいな相場が書いてあった、昔の。でそのつもりでやっとったらめっちゃ高くなっとって、話違うじゃんみたいな。上海、ちょっと私上海も行ったことはないんですけど、上海って公共交通機関みたいなのが発達はしてないんですか？多分モノレールとかあるのかね、どうなんじゃろう。でもここっていうピンポイントに行くのにもうようわからんかったの。そうで、なんか中国のタクシーはカードは使えんところが多いって書いとって、まあ東南アジアは多いかもしれないですね。じゃけんもう現金に変えんといけんなと思って、もう空港で円から元に変えて、多めにしたつもりでももうめっちゃギリギリだった。帰りはねシャトルバス出してくれたんよ、空港まで。もうめっちゃギリギリ、もう神様ついてるって思った。まあ20時間であんまり多めに変えてもそうなんよ、なんか無駄にもしたくないですね。そうでも最後消費するんやったら空港でなんかもうどうでもいいもの買うじゃろ、お菓子とか。私モルディブの空港でもう有り金全部出して、もうこれで買えるありったけのものくれって言って、お菓子何個か出てきた。ありったけも何もそもそもさでももうね、余すことなくね。いや最初はコレクションしようと思ったんです、世界のお金を。だけど結局もう眠っとるだけじゃけ。そうですね。私もなんか使えないようなお札とかがたくさんありますね。なんかね、本当にこうドルとかユーロとかだったらどこでも使えますけど、それ以外の通貨って本当なんか別の国で両替しようにもこれはもう扱ってないですみたいな、タイでよく両替海外の通貨を両替したりとかしてたんですけど、もうこれは両替できませんとか、結構言われてたりとかするんで、やっぱりもうその現地の通貨はもうそこで使い切った方がそうよね。だけどその旅行する人はどのタイミングでいくら両替するかとかも、そこも悩みどころよね。そうですね。でも人によって
何をするかによってもそうだね。違いますし、うんまあ、大体のそのさっきのタクシーの料金だったらどのくらいの料金でみたいな、うんでしかもそのブログ見るときってやっぱりこう上の更新日とか、見る更新日めっちゃ見るもう昔の見てからね、昔の情報をつかまされてもね、いけん私もめっちゃもう最近の記事かどうかめっちゃ見る。見ます見ます、であれがすごい結構10年前とかだったらもうこれ違うなみたいな、そうだね。あと私もうこれから旅始める人とか、まあ、旅めっちゃする人も取った方がいいのはプライオリティパス、楽天カードのプレミアムカード、楽天のカード作って、空港の中のそうラウンジが使えるやつ、あれ結構使えます？使える、めっちゃいいよ。そうなんだ。私なんかカードを作って以来、行く空港にどのラウンジがあるかとか、ここでご飯は食べれるかとかめっちゃ見るんよ。マジですか？でも欲しいの。でも私今自営業だから申請通るのかな？通るじゃろ。私通るじゃろ。収入が低いから通るのかな？まあ楽天カード作れたら通ると思う。楽天のなんか金色のカードなんか見ますね、よく見ますね。プレミアムカード、楽天プレミアムカードかな。で楽天プレミアムカードを作ったらその次にプライオリティパスが作れる。だけど年会費が1万何本いったかな。結構大きいですね。だけどまあ何回も行く人は元すぐ取れると思う。ご飯もそこで食べれるし、シャワーも浴びれるし、無料じゃけんね。そうですね、まあ、その年会費でそれが全部賄えるみたいな。そうで海外旅行保険もついとるけ、あれって私必ず海外旅行保険って別でつけていくんですよ。そのカードに付定されてる、ついてる、海外旅行保険で行けます、結構トータル的にどの病院でも行ってキャッシュレスっていうか行けます。多分診断書を後から送ったりとか、まあいろいろ大変なんじゃろうけど、まあどのところまでカバーしてもらえるかあんまり詳しくは見てはないけど。使ったことありますか？はい。私もいつも別でプライオリティパス作る前はいつも別でネットで加入していきよったけど、使ったことはない。私もカードのやつは何個か多分ついてると思うんですけど、何枚かカード持ってて、なんかすごい心もとない、単純になんかこうただただ不安っていうだけで別でつけてるんですけど、まあでも正解よね、それもお守りじゃん。お守りです。もう絶対私、無保険で海外旅行に行くべきではないと思っていて。私もそう思う。向こうで本当何やるか分からんしさ、で向こうで交通事故にあったりとか、もう骨がとか内臓がとか言おるときにさ、もうあなた見れんって言われて放置されるかもしれんじゃん。死ねるんだったらいいんですけど死ねるんだったらいいけど、まあ治療されてとか向こうはね救命で治療してくださって、で入院したら、もうすごい金額になるんですね。そうよね。それが、だけどもう保険はケチっちゃいけんね。絶対入っとった方がいいね。入った方がいいと思う。その方が安心して旅できるしね。だけど私も前ネットで入りよった時はそこのネットの証書をスクショ取って家族 LINE にあげよった。印刷してテーブルの上に置いてきますもんね。なんかあったらね、私は何もできん、もう家族とかね。だけど私が家族 LINE に証書のスクショをアップして旦那は初めて知るみたいな。行くんだ。何日から何日までこの国ねみたいな。そうそう。そういう報告みたいな。まあもう止めても無駄って思っとるじゃん私ね。いやでも保険は重要です。保険重要。保険と両替と、あと SIM カードね。ネットはね。ネットは絶対、まあ今でこそね普通にネット使えるようになりましたけど、昔と比べると本当にネットがこのスマホでネットが使えるようになってすごい便利ですよね。でそのスマホがなかった時に旅しおる人って本当にすごいと思うんよ。だけどお父さんと一緒にねサイパンに行った時に、その頼るものがないじゃん。
実はそのサイパン行った時は父親が海外で働いてたところの知り合いのところに行ってたりするんで、で高校生だったんでもう何にも全部父親に預けてて全部連れてってもらったんで大丈夫だったんですけど、まあ、その後タイに行ったりとかしてる時はもう携帯もない時代、スマホがない時代だったんで、もうルルブじゃない、地球の歩き方的なやつを持ってでしかもこう読んでると、そのガイドブックを持ってると、観光客ってバレちゃうから、詐欺に遭うから、犯罪に巻き込まれるって書いてあったから、もうその地球の歩き方の自分が行くとこの記事を破ってそれだけもうポーチに入れて、で街で見る時もこっそり見るみたいな。そんくらいの用心は必要よね。だけやっぱ海外に行って旅するってそういうことないよね。そうなんですよね。自分の身は自分でもそうだね。もうフィジカルの面もそうですし、そうやってお金の面でもさっきのホテルの件でも、やっぱりこうちゃんと自分の身は自分で守るし、自分のお金は自分で守るっていう感覚でいかないと、やっぱりね、払わなくてもいいお金も払っちゃうことになるし、怪我しなくてもいいところで怪我しちゃう時もあるだろうし、やっぱり自分の身は自分で守るっていうのは、やっぱ海外に出てなんか分かったかなって思いますね。日本だとまあ詐欺を会うことってそんなにないじゃないですか。投資詐欺とかはあるかもしれないですけど、旅行先に行ってホテルで二重に請求されたりすることもないし、じゃあタクシーのメーターがめちゃくちゃ上がってっちゃうとか、メーターを使わずに1万円だって言われることもまずないし、でそんな払わないって言ったら殴られることも銃出されることもまあないだろうし、そういうのはやっぱり海外に行って日本の安全ってなんていう普通じゃないっていうか、これは当然じゃないんだ、世界から見ると当然じゃないんだなっていうのは分かりますよね。海外の人が日本に旅行に行きたいっていう気持ちも本当に分かるし、でこんな小さな店を探して来てくれた人、もう私は繁華街の中にあるわけじゃないけ、もう来ようと思って来るような場所じゃけ、もう余計に本当に嬉しい。ちょっとミミさんの紹介を忘れてましたお店、じゃあお店の自己紹介からお願いします。うれしやという居酒屋さんを半年前からしてます。でそれ以前は私のカフェっていうラテアートに特化した可愛いカフェをしてました。私は絵を描くのが好きなので、ラテの上にも絵を描いて、自分の好きなことでしかもう稼げない人間です。だけど、自分の好きなことで稼げるって本当に幸せですし、そこまで今お客さんが多いわけではないけど、来てくれた人と楽しくおしゃべりして、来てくれた人がお酒を飲む幸せそうな顔を見て、私は毎日楽しく料理してます。尾道のイオンの前にあります。すごくこうおしゃれで可愛くて料理の美味しいお店なので、ぜひウレシアさんにお越しください。はい、いらしてください。いやー、今日めちゃくちゃ楽しかったですね。スカイスケナの話とかもっともっといろいろしたかった、ちょっと海外旅行のこう行き方みたいな、まずその行く前に何で調べて、何で撮ってみたいな話をしようと思ってたんですけど、まあ楽しくてお話が、私門族に会いたいんよ。タイの門族ね、服がすごい素敵やなと思って。そうですね、でタイの大きいマーケットとかに行くと、だいたいなんかこの服かわいい、ちょっと変わっとるわとか、他にはないなと思ったりしたら門族だったりするよね。でもそういうのって門族の人が売ってたりしますよ。その店員さんが門族だったりします。私が見た時はめっちゃ普通の格好はしとった。山岳民族の人たちっていつも、民族衣装着てるわけじゃないんですよ。なるほど、そういうことか。はい、なんで、その門族の、ものを売ってる方とかにこう話聞いてると、実は私も門なんですよっていう人とか結構います。そっか、もう素敵な服よね。可愛いですね。可愛いよね。すごい可愛いです。
まあ買って帰っていつ着るかいう話なんだけどでも欲しくなるよね。私はもうイベントとかで着てたりとかするので、そうか鳥さんは着る場面があるんですよいやでもここもミミさんね、日替わりでいろんな民族衣装着てもいいんじゃないですか。確かに楽しいね。それこそアフリカのね、アフリカの衣装とか、そうやね、今このカッポイがねトレードマークになっとるけ、これこの間ねモルディブに持って行って、モルディブでこの格好で写真撮って帰ったけど、今海外旅行とか着物で行かれる方もいらっしゃいますもんね。もうそんな感じで割烹着で、割烹着で歩くのもいいかもしれないですね。そうなんかモルディブは日本ラブじゃけ、この間もフェイスブックのお金いらず尾道でモルディブの人に浴衣をプレゼントしたいから、いらない浴衣眠ってる人くださいって言って、で、まあ、それはさっき言った日本女性がこのゴールデンウィークに日本に帰ってくるから、宮城に送るんじゃけど、だけどいろんな人が浴衣寄付してくれて、なんか日本好きなんよねモルディブの人が。で折り紙とかこうだるま落としとか、柔道とか、鰹節とか、まあ、モルディブは向こうでねたくさん取れるから、だけどイベントとかも山木さん鰹節メーカーの、行ってからイベントとかしたりしてた。へえ、現地の人もやっぱり鰹節のそのお出汁としてお出汁とかその調味料として使うんですか？多分そうだと思う。で私はなんかモルディブで仕事が欲しくて、言ってましたもんね。なんかしたいと思って、でその向こうに嫁いでる人にその話もずっとしてて、そしたらモルディブの日本大使館の人に言ってくれて、で大使館が主催する日本とモルディブのなんか交流イベント、それのチラシ書かせてもらったりとかで、お金は発生せんけど、まあ、でも自分がそういうことに携われたっていうことですごいいい思いで、やっぱ自分がやりたいって思っとることを口に出して言って回るってすっごい重要だと思う。小心者だからできるかどうかわからないことをなかなかこう言ったりとかできないんですけど、やっぱり言うことって大事よね。ご縁だったりきっかけとか、そうどこに本当縁が落ちとるかわからんけ、そういやミミさんあれがしたいよかなとか思って情報をくれる人もおるし、やっぱ自分があれしたいっていうことで将来自分がそれを本当にしてるイメージを作ることができるし、そしたら絶対それって本当になるから、それでああしたいああなりたいと思っとることの裏でどうせなれるはずないしとかいう本心がその下に隠れとったらそうなる。もう絶対その夢は叶わんから、もう心底自分はできる、自分はできるっていう風に信じ込むこと、大事よね。で人に話すことで頭の中も整理されるよね。そうですね、やっぱり自分の中で悶々と思ってるだけじゃなくってこうやって口に出したりとかすることで、これは自分が本当にやりたいことなんだっていうのが分かりますもんね。でやりたいと思い込んどることもあるかもしれないね。なんかやりたいと思い込んどって私はあれになりたいんだとか、本当はそうじゃないのに自分で勝手に思い込んで、人に話しをるときに違和感感じたりとかね、そこまで大してなりたいものじゃなかったんだとかね、それは本当にあるらしいですよ。なんかこれになりたいと思ってずっと自分で思ってたんだけど、そのなりたい理由が、なんか劣等感だったりとか、なんか劣等感から来る憧れみたいなもので、本当になりたいわけじゃなくて、その劣等感があるからこうなり、その劣等感を覆すためにこれになりたいって思ってただけで、実はそれじゃなくて別のことをやりたかった、だったりその劣等感じゃない別の場所を探したりとか、そういうのもできるみたいですね。いやもう本当思い込みって危険よ。自分にブロック作っちゃうけんね。それが自分で分かればいいんですけどね、なかなかそうなんよ。もう自分で考えよったら自分の思考回路の中をぐるぐるするだけで、やっぱりね誰かに手を取ってもらってそこのぐるぐるから抜け出させてもらわんとなかなか気づけん部分ってあるよね。私はやっぱそういう心理的なものにも引き寄せだとかそういうことにもすごい興味があるから、料理しながらそういう YouTube 見たりとかするのも大好き。じゃあここにウ
レシアさんに来たらミミさんとそういう話をしてで話で自分のそのブロックだったりとか自分のやりたいことをミミさんが引き出してくれる会話もできるかもしれないですよね。できる、うんで自分の長所って自分じゃ本当にわからないんよ。できて当たり前のことじゃけたくさんその人はスキルも持ってて知識もあって話の引き出しもたくさんあるけど、その人にとっては当たり前のことすぎてみんなができるって思ってたりするよね。でも自分にしかできんかことだったりだとかね、それって人から言ってもらわんと、あ、これって特別なことなんだとか気づかんと、早く気づけば気づくほど時間を有効に使えると思っとって、さっき私はその人のいいところをもうどんどん言うようにしてる。なんかでもそれってすごい大事だなと思うんですよね。なんかこの人がこう接してて、この人はすごいって思ったりとか、あ、これいいなって思ったら、私は比較的こうその人に言うようにしてるんですよね。それは多分海外タイっていうところに住んで、タイって結構こう言うんですよね。海外の人って結構褒めるの上手じゃないですか。あ、この服かわいいですねとか、これできてすごいねとか、なんか褒めることが多いし、で褒められるとやっぱ嬉しいじゃないですか。で嬉しい顔をされてると言ってる自分も嬉しくなったりとかして、これってなんか思うだけじゃなくて、伝えた方がいいなって思ったんですよね。いいと思う。なんかもうエクセレントとかグレートとかワンダフルとかめっちゃ言ってくれるじゃん。ねえ。だけど日本人は思っても自分の中でこうね。あと知らない人そんなに親しくないのにこうなんかこう嫌かなとかって思っちゃったりしますもんね。でもそうじゃなくてやっぱり日本人だろうと、褒められたら嬉しいし、そうじゃね。その財布めっちゃ素敵ですねとかめっちゃ言っちゃうね、言うよね。私も言う。いいこと私はいいことだと思います。ここに来たらミミさんにいっぱい褒めてもらえるか褒められたい人はここに来れば。前そういえば褒め殺しの会ってやったよ。みんながめっちゃ素敵だねあなたとかもうめっちゃ褒めまくるの。でもいい気分で帰ろうみたいな。でもそれめちゃくちゃいいですよね。またやろう思いながら忘れとったけど、褒め殺しの会。そういうイベントとかってインスタとか見れば、インスタ載せてます。じゃあインスタをここに載せます。日本酒の飲み比べとかね、いろいろするのでまた見てやってください。皆さんぜひここに褒められに、あと日本酒の飲み比べとか、あと本当の自分の夢を知りに、ぜひこちらに来てください。来てください。いや本当ありがとうございます。こちらこそありがとうございました。ありがとうございます。またアフリカから帰ってきたらね、またぜひやらせてもらえれば、でアフリカのね感想とかも聞きたいし、じゃあ実際どういう飛行機乗って、でどこ経由でホテルはどういうところに泊まられてみたいな話も聞けたら嬉しいなと思います。わかりました。はい。そのピアスめっちゃいいね。可愛いでしょ。めっちゃ可愛い。見えるかな。竹かごのピアスです。じゃそれ竹製？竹です。すごい。細かく編んであるんですけど、これもタイで手で買ってきました。作るの？手で作ってると思いますよ。作ってるところはさすがにこれは見てないんですけど、めっちゃすごい可愛い。可愛い。ありがとうございます。またネットでも販売しようかなと思ってるので、いいね。ありがとうございます。こちらこそ。また次回アフリカの話を聞きたいと思います。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。